これから ML 添削動画塾を始めます。引き続き魅惑忘れの花を彩色の練習をします。最後に茎の色をつけたいと思います。それでは色の設定ですが、筆は細い筆で一番左を選びます。水の量は 80% ぐらいでいいです。色はグリーンを3分の1ぐらいに設定します。描画モードは上山クロマスクに設定します。それでは彩色します。最後に茎を塗って終了します。できるだけ今まで彩色してきましたが、花びら、葉っぱ、それらの表情を意識しながら塗っていただくと、またいろんな発見が生まれると思いますので、また楽しく塗れますので、必ずそのような形で塗っていただくといいかと思います。またあまり根気詰めて、細かいですので根気詰めて塗る時には休みながら塗っていただくといいと思います。はい、これで茎の部分が終了して、全体の葉っぱが、花が生きてきたと思います。再度申しますが、彩色するときは必ず花の方向、花びらの動き、それと葉っぱの動き、あとは光に当たる部分の状態の彩色の仕方ということを意識しながら塗っていただくといいと思います。また細かいですので、できるだけ目が疲れますので、休みながら塗っていただくといいと思います。そうすることによって作品の一つ一つに思いが入り、発見が生まれると思います。それでは描かれた花のアングルの写真をお見せします。このような形で花が咲いています。このように仕上がりました。それでは作品が仕上がりましたので終わります。さらに背景をつけることも少しやります。一旦切ります。